失礼いたしました。ただいまお送りしました曲は Someone to Watch Over Me でした。1926年ニューヨークで初演されたミュージカル OK の挿入歌でジョージ・ガーシュウィン、アイラ・ガーシュウィンの兄弟によって作られました。次にお聴きいただく曲はエキゾチックな雰囲気を持つアフロ・キューバンスタイルの代表曲とされるキャラです。独特なリズムと音階を用いた曲で作者のデューク・エリントン自身もお気に入りで何度もレコーディングをしています。1935年に作られさまざまなアーティストがさまざまなスタイルでカバーし、ジャズ分野のみならず映画、ミュージカル、ビッグバンド、吹奏楽のアレンジも多数あります。キャラバン。
Little Dream of Me。 世界恐慌の頃に作られたラブソングでポピュラーなスタンダードナンバーとして知られ、400曲以上のカバーバージョンがあります。1968年、ママセンのパパスがカバーし大ヒット曲となりました。私たちが会えない夜は、あなたが私の目を見て抱きしめてキスをして、ちょっとだけでもいいからと歌います。 Dream a little dream of me。次は1939年に作られたサンバの名曲「ブラジル」です。当時のブラジルは新国家体制の時代で、国としての誇りや統一を強調する文化政策が取られました。国民のアイデンティティを強めようとする動きの中、文化、芸術、メディアを通じてブラジルらしさを打ち出そうとした流れの中で作られた曲です。そしてブラジルといえばリオのカーニバル、ビーバーサンバブラジル。La la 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 la
息を整えましてから失礼いたしました。次は1939年に作られた、ごめんなさい、失礼しました。次の曲は1936年にチャールズ・チャップリンが監督、制作、脚本、作曲、そして主演した映画「モダン・タイムス」のテーマ曲「スマイル」です。後に歌詞が付けられ世界的にヒットしスタンダードナンバーとなりました。日本でもフィギュアスケートの浅田真央さんがエキシビションでこの曲をかけて滑りました。どんな困難な状況でも笑顔を忘れないこと、そして希望を持ち続けることの大切さを歌っており、時代を超えて世界中の人々に愛されています。スマイル。Smile.
ます。1965年、スローバラードとして作られ、リズム&ブルースのダーク・オートプスを含め複数のアーティストによって発表されました。3年後にスティービー・ワンダーがアップテンポにアレンジして大ヒットしました。曲の感想でスティービー自らがハーモニカを演奏し、話題にもなりました。私の人生でただ一度私を必要としてくれる人に出会えた。長い間私が探し求めていた人にと人生を謳歌しています。それではお聴きください。 For Once in My Life。あ
聴いただきありがとうございました。ステージにご利用させていただきます。お忘れの方の皆様にご注意してお帰りくださいませ。本日はご来場ありがとうございました。